後は去年の動画でバーチャル渋谷市にシャトレーゼというですね洋菓子店ができるという話題を動画にしていたんですけども、今年も今年であの有名な寿司チェーン店が渋谷に誕生するようです。いやマジで驚きました。それがですね、2023年12月オープン予定のはま寿司なんですよ。これですね、公式の方の求人情報を見て知ったんですけども、まあ、ちょっと建物を見てもあ、はま寿司っぽいなってものだったんですけど、まあ、最初ですね、正直くら寿司できるかなと思ったんですけども、こちらの店舗ですね、調べた限りではおそらく大隅地方初上陸みたいですね。まあ、虫たちはですね、このはま寿司さん自体はですね、数回ほどお隣のバーチャル都の城の方には行ってたんですけども、まあ、ちょうどですね、21日に梨を買いに行った時にも、まあ、はま寿司さんに行ってたので、まあ、渋谷にできると聞いた時はちょっとテンション上がりましたね。いやーもう、渋谷にできると非常に嬉しいですね。最初は正直、くら寿司ができると思って、まあ、寿司の方のガチャ企画でもやれるかなと思ったんですけども、まあ、亀屋にあるので正直問題ないんですけどね、結構近いんで。渋谷というですね、まあ、あの10年近く前に寿司郎という寿司屋があったみたいなんですけど、それ以来の、まあ、チェーン店ができるということでちょっと楽しみになりますね。まあ、今回の場合は全国チェーンなんですけども、まああれですね、バンバン最近渋谷も新しくなってきてますね。まあ、今後も渋谷がどのように成長するのかを楽しみしながら、まあ、動画の方とかでも追いかけていきたいですね。本屋とかで来てほしい。